づくじゃラッチが開かないぜ。さあ、特殊な作戦を指示する。バトルによっては仲間に普通とは異なる特殊な作戦を指示できる場合があります。そうした作戦では成功すれば戦況が大きく有利になります。マジか。仲間の提案を参考にして成功そう仲間をうまく選びましょう。ただし特殊な作戦を行う仲間は別行動となるため、一人少ない状態でバトルすることになります。その点も考慮して慎重仲間を選びましょう。了解。どうする？どうした方がいいのか。先にバっとく。なるほど。ならばプラン B で行くか。見ろ、あのテラスのところ。鴨志田の気を引いてるうちに誰かをあそこまで行かせるんだ。オッケー。鴨志田に気づかれないようにお宝を取っちまおうぜ。そうだな。とりあえずね、俺を回復させたい。オッケー。でちょっと攻めとこっか。大丈夫、あんちゃん取っちゃおうよ。誰かを派遣しようか。行かせてみる。我が輩の手並みを見せてやる。俺いつでも行けっから。これね、あんちゃんは避けた方がいいと思うんだよね。私ばっか見てる。絶対マークしてると思うから。俺我が輩の手並みを見せてやる。モナ行ってこい。注意を引いといてくれ。攻撃してカモシタの注意を引くんだ。派遣って書いてあるんだけど、ちゃんとよいしょ。で自分で回復かな。傷薬を使いましょう。どこまでも俺様に盾ついて、これはとっておきをやらんとな。ドレード、あれ持ってこい。ブイブイ言わしてた俺の必殺スパイクだ。必ず殺すスパイクだ。この感じ攻撃が来るぞ。防御するんだ。来るか。多分大技が来るよね。ちょっとあんちゃん耐えるかな、この体力で。金メダル級スパイク、やばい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 。うわやっべえ。タルンダはかけとかないとな。あんただあんちゃん自分で回復かな。この学校はな、俺様がいて成立してんだ。貴様らだけなんだぞ。この俺様を敬ってないの。筋書き通りだぜ。いけるか。この隙にお宝いただきだ。とりあえず自分で回復。攻撃アップですよね。それはマジできついからな。たるんだ。
攻め込むか。ガチだからね。触れ。アンを見てる。やべえな。それなら。龍二回復の龍二攻撃ね。あんちゃんガード。攻撃して鴨下の注意を引くんだ。よいしょ。大体貴様ら誤解してんだよ。セクハラなんてしてねえし、俺様とお近づきになりたいってんで向こうから文字をかけてきてんだ。こっちに気づく気配すらねえよ。よし、お宝までもう少し。もうちょい。でも結構3人で戦うってきついね。いやもうこのハラハラ感がたまらないんですが、めっちゃ好きなんだけど。大丈夫です大丈夫です。来るぞ来るぞ。全ガード全ガード。あ待って、攻撃戻んなかった今。やばくない意外と。うわやっぱでけえなダメージ。たるんだ。そうだな。このターンは回復かな。まあまだね、それはね、タルンダでかき消してしまえばいいので、まだいいんですが、よいしょ。ヤンちゃん見てる。そんなら攻め込んで、あ、やっぱりそうだ。足りない。どこ行った。もうチェックメイトなんだ。いけるか。よし、まあ、今ですよね、行くなら。え、めっちゃ通ったんだけど今。え、301って出なかった今。え、じゃあ攻めた方がいいよね。よいしょ。で、攻撃も1回しかしてこない。これ行った方がいいわ。よいしょ。いけるか。はい。
よーし。いや、まあ、あんちゃんでとどめ刺すことができたのが何よりでかいですね。オッケー。新技引いたぜ。ヘッドバット、いいですね。で、メディアね、全体回復で足るんだ。どうしたの？逃げないの？逃げたらいいじゃない、運動神経抜群なんでしょ。昔からそうだ、ハイエナどもが機体という名の押し付けばかり、そいつらの分までやってやってるんだ。見返りを求めて何が悪い。言い訳かよ、お前のその歪んだ心、俺らが何とかしてやるよ。怖い？今あんたは志保と同じ景色を見てるんだよ。きっと志保も怖かった。でも飛び降りるしかなかった。あんたはどうするの？飛び降りる？それともここで死んでみる？人思いにとどめ刺しちまうか。まあ任すぜ。やめてくれ、頼む、やめてくれ。みんなあんたにそう言ったんじゃないの？けどあんたは平気で奪ってたんだ。わかった、俺の負けだ。とどめを刺せよ。そうすれば現実の俺にもとどめを刺せる。勝ったお前らにはその資格がある。あ、廃人になられたら罪が証明できなくなる。アンドのは優しいな。俺は負けた、負けたら終わりだ。これからどうすればいいんだ。分かった。俺は現実の俺の中に帰ろう。おいおい、長話してる暇はないぜ。ここはすぐに崩壊する。なんとか戻ってこれましたね。ナビ見てみろ。目的地が消去されました。本当だ、行けなくなってる。お宝は？なんだそりゃ。メダル？あの王冠は？どうなってんだ？
鴨志田にとっての欲望の源がそれだったってことだ。奴の中じゃこのメダルがパレスで見た王冠くらいの価値ってことだろ。これオリンピックのだろ。あの変態野郎、過去の栄光ってのにしがみついてただけってことか。でもこれで鴨志田の心変わったかもなんだよね。そうだよね、ここからだよね問題は。多分こっちは退学かかってんだぞ。我が輩にとっても初めての成功例だ。でも鴨志田の人格に相当な影響を与えたのは間違いない。パレス丸ごと消えてなくなったんだからな。ああ、モヤモヤしやがるぜ。今すぐ確かめらんねえの。気になるな、様子を見るしかない。気になるけど様子を見るしかないよな。そうだね。しかし揃ってしけた面だな。喜べよ、大成功に終わったんだぞ。実感ねえからな。多分大丈夫だと思うぜ。鴨志田のシャドウ、現実の自分に帰るって言ってたろ。まあ言ってましたね。鴨志田すぐる、あんなやつは人間じゃねえ。けどあの時だけは少しだけ人間らしかったな。お前らのおかげで救われたやつが必ずいるはずだ。モルガナ、とにかく待つか。鴨志田の野郎がどうなるのか。マジで退学なのとか。待つしかないっすね。だな。じゃあ帰るか。まあそれは気になるけどもね。多分そのうち学校でそれっぽいイベントは来るんじゃないかな。ありがとう、これで司法の仇が取れた。私一人じゃきっと何もできなかった。本当にありがとう、君のおかげだよ。いや、みんな頑張ったよね、本当。でも認知の世界だっけ。不思議なところだよね、人の心を盗めちゃうなんて。不思議といえばモルガナの変身もだけど、脱出の時パレスの中なのに都合よく猫になってなかった。確かに今思えばそうだ。そういうことか。なんかすごいだろって言ってたよ今。また明日っすで、多分疲れたから何もできない的な感じですよね、さすがに今日は。ずいぶん満足そうな顔してるじゃねえか。何かいいことでもあったか。それはもう。ちょっと待って、一応テレビチェックする。あ、そっか、ゴールデンウィーク来ますよね、大型連休。おい、じゃあ寝ちゃいましょう。次の日いきなりなんかありますかね。それとも期限日過ぎるまでは普通に過ごすみたいな感じなのかな。ということでお休みですよ今日は。これで鴨志田は改心したんだよな。どうなろうと知ったこっちゃねえけど。まあとどめ刺してないからね、多分大丈夫。なんか変な感じだな。まあいいや、明日になれば何かわかるだろう。明日あるか。じゃあんのか。ユージ暇じゃん。こいつ暇や。
そうっすね。ペルソナは、リュウジ用のペルソナ今持ってるよね。アガシオンさんは今持ってるから、コープいけるんだったら行ってもいいよね。多分そういうことだよね、これ。厳選に来てんだ。じゃあ行ってみよっか。せっかくなんで。カモシナ倒したってのになんか落ち着かねえよな。これからどうなるか、あとはカモシナ次第ってことか。な、体動かしとこうぜ。そっかー、まあでも上がんなくても挟んどくか。んじゃあ行くか。まあ、だんだんとねー、こうやって必要なポイントっていうか、そういうのがね、増えてくるんだよね。満足そうだ。それは良かった。そろそろリュウジとの関係が深まりそう。じゃあ次やるときは、多分もう上がるっていう感じですね。またな。ではまた。あとそうだ、DVD。借りてきてるやつあるよね。見られそうだったら見てみる。電車止まってる？また例の精神暴走。ただいます。志保に報告してきた。そうだよね、あんちゃんは何もね。じゃあどうしよっかな、見てみます。おお、直人くんじゃん。元祖探偵王子になってる。じゃあそうっすね、 DVD ってテレビ、テレビでいいの？ソファ。なあ。DVD プレイヤーあるんだったな。ねえ。干渉する。時間経過しますが、そうだよね。これね。ちょっと度胸磨きにはいいんじゃないでしょうか。まあ、しばらくパレスとかそういうのないと思うんで。パレス系はないと思うから、ありえないわ、宇宙人の、こっちの方向に。だがこれをどう説明する。力添えでもいいかもしれない。地球上にない物質だ。なあなあなあ、度胸がついたんじゃないか。よし、あと3日。マジか。どっかでタイミング見つけて見とかないとね。あ、ぶっちゃけ明日でもいっか。連続で見ちゃう。ということで4月30日です。座れたな。読みましょう、これ読んじゃおう。よし、じゃあ放課後に図書室行ってっていう感じかな。次の本借りとこっか、借りれそうだったらね。鴨志田本当に改心したのかな。失敗してたらどうしようってそればっか考えちゃって。
まあ信じるしかないよな。できることはやったもんね。でも不思議、ちょっと楽になったかも。君の冷静さのおかげかな。なんかもう冷静すぎてなかなかパレス行こうとしなかったぐらいですもんね。もうそれに関してはもう申し訳ないって思ってるけど、なんかすげえ個性的なすげえ癖のありそうな先生が出てきたんだけど、蝶の先生。この時代英語なんてできて当たり前、話すたびモジモジしていたら置いてかれるわよ。はい、仮面を切り替える。仮面ペルソナ、はい。答えてちょうだい。これはペーソン。人物ペルソナ。人物でタレントの意味はこれは才能ですよね。つまりペルソナ使いですよ。よーし、なかなか次いかないね。次のランク。よーし、お昼休み。鴨志田、見た？あ、じゃあなんかあるかな。早速。マジで変わったと思う。おう、川上先生。午後の体育は自習、みんなには伝えたけど念のため。これなんかありそうだね。鴨志田先生はお休みです。お休み？鴨志田が休み？これ私から聞いたって言わないでよ。え、もうこの時点で相当影響してない？校長先生も事情を聞きに行ったらしいんだけど、何が何だかさっぱりわからないらしくて。自宅謹慎？声大きい。君たちの退学の話も保留になるかもね。よくは知らないけど。それじゃ伝えたわよ。何か起きてるみてえだな。怪人とは違えみてえだけど、待つしかねえか。じゃあもうちょっと先ですかね。ゴールデンウィーク明けとか連休は挟みそうだよね。さあ放課後です。みんなでどっか行こうぜ。ごめん、私ちょっとどんまい龍二、なんか用事？しばらくの間、放課後は志保の見舞い。それはね、大事。残念だけど、しばらくの間、放課後はアンドロに会えないか。まあ、そういうことですよね、つまり。あー、一応、右上はそのまんまなんだね。いや多分2日後にやるのかな、なんか2日後までにね、そんな感じですかね。